ちらこそ。ルールのお扱い書を一緒にお渡しさせていただきます。ね、はい、ありがとうございます。去年、はい、お伺いしてたあの冷蔵庫、あれ、あれの、その月の使用量以外に、月の使用量が確か1000円とか、あれ以外って何かいや、かかりません。あ、はい、ないです。あの、まあ、売り上げの何パーセントとか何かとかいうような、あの、まあ、普通らしいですけど、いや、それはないです。もう月に1000円だけです。なので、あと来月から始めたいということは、その要するに例えば、6月から6月の途中からとかだったら、例えばその、あの、まあ、半分やったら500円プラスとかね、あの、要するに15日16日から始めるとか、ということで、もし今始められる場合ね、そうなので、一応その始める前の月、あの、前日ということがあるかな。その例えば7月から始められるんだったら、その6月中に入金していただくと。あ、で、あの、始めるときに商品も入れないといけないからですね。で、まあ、1ヶ月ぐらいじゃあ、そのほら様子わからないんで、まあ、ちょっとその半年とか、あの、でも別に1ヶ月は1ヶ月だけでもいいです。その例えばアイスクリームとかそんなのだけが売れる時期やったらね、そのアイスクリーム入れられたらいいだろうし、そこのお店 のあれにはよると思う、内容にはよると思います。だけど、冷凍してそのまま自然解凍みたいなのの方がやっぱり一番こうとか、あとはチンってすればもう食べられるとか、ものの方が向いてますよね。冷凍した方がかえって栄養価が高まるみたいな、美味しくなるとかね、あの、なんだっけ、椎茸類とか、あの、あんな、こう、あの、菌類っていうの、あの、キノコ類、あれ実は一遍冷凍した方が美味しくなるんですよ。とかタコとかもそうなんですけどね、そう、あの、組織がこう分、あの、ほら、あの、凍ることで広がるでしょ。だけど、そして料理するけ、うまみが出るから、そう、なので冷凍することで美味しくなるものを考えていただけるといいですけどね。はい、はい、どうも、失礼いたします。はい。